皆さんこんにちは。ミツバチハニーのルミです。今日は早速なんですけれども、ミツバチたちにダニのトリートメントを施したいと思います。でダニのトリートメントなんですけれども、いくつか方法はあります。で9月に、フォーミックプロというものを使ってトリートメントしたんですけれども、それに耐性ができたダニを今回また冬越しをする前にもう一度トリートメントをしておくことにしました。で今回使うのがこのオキザリックアシドというものなんですけれども、シュウ酸になります。これは、実は食べ物とかにも少し含まれていて、で、ほうれん草とかにも微量入ってるみたいなんですけれども、でも、これだけあると結構毒性が強いので、PPE ですね、プロテクションが必要で、もし、吸い込んだりするといけないので、こういうレスピレーターであったりとか、あとグローブとかセーフティーのメガネですね、セーフティーグラスを、装着してハンドリングをする必要があります。でオキザリックアシドを、トリートメントする方法は2つあるんですけれども、1つは、蒸気にしてミストを巣箱全体に、入れるっていう方法と、あとは、垂らしていくっていう方法があります。でミストにする方法だとベイパーを、巣箱の中に入れるっていう方法だとマシーンが必要で、その特別な機材を購入する必要があります。でそれがだいたい$150とかそれぐらいするんですけれども、私はその、機材は持っていないので、今回はその直接巣箱に垂らしていくという方法を行いたいと思います。で必要なものはこのオキザリックアシドですね、シュウ酸と、あとシュガーウォーター、1対1をあらかじめ作って、これは少し温かくして溶かしてあります。そしてそのシュウ酸を入れる瓶ですね、これにシュウ酸を 7g 測って、できている 200ml のシュガーウォーターをこの中に入れて混ぜようと思います。そして、シリンジですね、これは100個ぐらい入ってるんですけれども、シリンジこれでだいたい$20以下で済んだので、これを使っていきたいと思います。で巣箱の中なんですけれども、巣箱の上に垂らしていくんですが、その巣箱とフレームの間に5ミリ以上は垂らしてはいけないっていうルールがあって、巣箱全体だと50ミリを超えてはいけないというふうになっています。で今巣箱が4つあるんですけれども、3週間前ですね、1ヶ月弱の間、その巣箱のダニのカウントをしてきました。こんな感じで、ダニが何匹いるかっていうのをほぼ毎日ですねチェックをしてきたんですけれども、それに基づくとどの巣箱がダニがいるのかっていうのがよく見えてきました。で3つ目のナンバー3の巣箱がずっとカウントが0かいても1匹ぐらいだったんですね。で他の1、2、4は少し、ダニがいて、で多い時だとなんか10匹ぐらい落ちていたりしたんですけれども、だいたい今のところ一定の数毎日見ています。で特に増えてはいないんですけれども、ビーキーパーの人が話しているのを聞いたのは、自分のペットとか犬とか猫にダニが1匹でもいたらトリートメントしますよねっていうようなことを言っている方がいらっしゃって、でそういう話も聞いた時に1匹でもいるので、とりあえず、やれることはやろうというふうに思って、今日はトリートメントをして、でその後ミツバチたちが冬越しできるかどうかはもうミツバチたちにかかっているという状況にしたいと思います。で、
この垂らしていく方法なんですけれども、温度が結構重要で、気温が0度から5度の間に垂らす必要があります。32度から41度の F の間ですねの間に垂らす必要があるので、ミツバチたちがあまりアクティブでなくて固まっているような状況の時に直接ミツバチたちの上に垂らしていくっていう方法になりますので、これからもう少し気温が上がりそうなので、気温が上がる前に早速行いたいと思います。シュウ酸は有毒なので外で測ることにしました。で、測りもジップロックのバッグに入れてプロテクトしてあります。でこれはあらかじめ溶かしておいた砂糖水、お砂糖と水1対1で混ぜてあります。これをシュウ酸と混ぜ合わせます。ではこれからシュウ酸をミツバチたちの上に垂らしていきます。今ここにシュウ酸が 10ml 入っています。で1つのスペースに 5ml ずつ入れていくんですけれども、今 5ml ぐらい入れました。で2番目の隙間に今 3ml ぐらい入れて、また3番目の隙間に 2ml ぐらい入れています。またシリンジに 10ml 入れてあります。そして最初の隙間に 5ml ほど入れて、そして次のとこでも本当は 5ml なんですけれども 3ml ぐらいで終わってしまって、もう一つの隙間に残りの 2ml ぐらいを入れています。どのようなスピードでシリンジを押して 5ml ずつ出していくかっていうのが結構難しくて、今回3回目なんですけれども、ようやくスピードが分かってきて、一つのシリンジで 5ml ずつ隙間に入れています。この時結構気温も寒くて手がかじかんできて、なかなかうまく入れることができなかったんですけれども、最後の2つの隙間には 3ml と 2ml で入れて終了しました。で一番上の巣箱は蜂蜜がいっぱい入っているので、これは結構重いです。次は巣箱の4番をトリートメントしていきます。この巣箱は2段目にもかなりミツバチがいたんですけれども、これを持ち上げてみたら下にいっぱいいて、で1段目と2段目両方にたくさんいたので、2段目の上からシュウ酸をかけることにしました。2つ目の巣箱なのでだいぶ慣れてきて、1つの隙間に 5ml ずつ入れることができています。
ちたちが異変に気づいて巣箱の外を飛び回り始めて、気温も上がってきてさらにアクティブになっています。なるべく早く済まそうと少し気が焦ってきています。でこのスペースにはだいたい5ミリ入れてあります。で次のところは3ミリぐらいで、また最後のところに2ミリぐらい入れています。ただこの辺りには蜂の塊はいませんでした。キルトボックスを乗せてインナーカバーを戻して、でテレスコープカバーを乗せて、この巣箱は終了になります。次が問題の巣箱の2になります。この巣箱にはたくさん蜂蜜ができていて、なかなか持ち上げることができませんでした。なんとか持ち上げて下に下ろしたら、次の段にも蜂蜜がたくさんできていました。蜂蜜を取られると思ったのか、ミツバチが刺してきました。もう本当に一瞬のことだったんですけれども、顔の眉毛の上を刺されました。で刺された後もまた戻ってシュウ酸をミツバチたちの上に垂らそうとしたんですけれども、もうこの時点でミツバチたちがかなり怒っていて、とても作業できる状態ではなかったので退散することにしました。で気温も5度で始めたんですけれども、もうこの時すでに7度まで上がっていて、そうするとミツバチたちがどんどん巣箱から飛び出してアクティブに飛んでいるので、もう危険な状態でした。今、シュウ酸オキザリックアシドのトリートメントをこの1番の巣箱と、あとこの4番の巣箱に行いました。でこの2番目の巣箱をやろうとしたら、気温が、もう7度に上がっていて、でミツバチたちがかなりアクティブになって、でここ早速刺されました。なので今日はちょっと諦めて、この巣箱はまた別な日、5度以下の時に行いたいと思います。で今もまだ警戒して蜂が結構飛び回ってるんですけど、でこちらの3番目は今回はもうトリートメントをしないようにしないことにしました。これが先ほどトリートメントできなかった巣箱なんですけれども、もうすでにすごくアクティブに外に出て飛び回っています。これはトリートメントした巣箱ですね。まだシュガーウォーターをクリーンしているのかもしれません。4番目は少し外に出始めています。起きてびっくり、翌朝はこんなことになっていました。ダニのチェックをしたいと思います。引き出すと、この全体的に見ると、この部分にたくさん落ちてるものがあるんですけど、たくさんではないんですけれども落ちてるのがあるので、クラスターがこの前方のこの辺りにいるっていうのが分かります。でマイトのチェックをしたいと思います。トレイの上で見てもいいんですけれども、ちょっと見にくかったりするので、白い板みたいなのにサランラップをつけたものを作りました。でそれに乗せ替えてマイトのチェックをしています。でここに1匹いますね。この3つ目の巣箱なんですけれども、いつも何にも落ちてないので少し不安です。生きているとどこに
コロニーがいるかがその落ちているものの位置でわかるんですけれども、この巣箱は何もいつも落ちていません。これが先日オギザリックアシドをトリートメントして初めてチェックしている様子なんですけれども、そのオギザリックアシドが効いてればたくさんダニが死んでいるはずなので、今回かなりたくさんのダニが見受けられるので、きちんと出ているといいと思います。この辺り全部ダニですね。それでは今から巣箱の上に乗せる、断熱材の蓋ですね。蓋を作っていきたいと思います。でこれは実際にお家とかの壁に入っている断熱材インソレーションになります。ちょうどガラージにあったのでこれを使いたいと思います。で先日巣箱のダニのチェックをするときに大体のサイズはここで測ってきたので、もうそのまますごく適当なんですけれども、それでやりたいと思います。でこの長さはなのでもうすでにカットされていたので、縦だけここを切ればぐらいのサイズです。これで2枚出来上がりです。これをあと切らなければいけないんですけれども、一応、測りはしたのでこれを線に沿って切っていけば大丈夫です。今日やるのはオギザリックアシドを、ナンバー2のタイルにトリートメントするのと、あとは、これはインソレーションなんですけれども、ハイブの上に蓋のような形で乗せたいと思います。今日は、日を改めまして、前回オギザリックアシドをトリートメントしてからもう5日経つんですけれども、作業の最中に蜂に刺されて目の、上ですね、すごく腫れて今やっと良くなったんですけれども、そういうわけで今日は残りの一つのハイブにオギザリックアシドをトリートメントしたいと思います。これが2番目の巣箱になります。前回できなかったやつですね。今まだ気温が1度なので出てこないと思うんですけれども、前回はたくさんここ蜂蜜があるのが分かると思うんですけど、ロログハニー you can see there, so it's really heavy. これは前回作ったオギザリックアシドになります。これは砂糖水が1対1で、このシリンジは10ミリのシリンジなんですけれども、
5ミリずつですね。5ミリずつを入れる必要がアングリッド。Each space needs a 5 ml, butこの辺りから蜂がいるので5ミリずつ開けていきます。塩レリしたこの辺りに。Yeah, but you don't want to leave the thing off. Tried to sting me. I don't even remember which one was done. This.インソレーションになります。Curious about this one because I did not treat the mic. Honey, so in case everybody dead, I can get the honey. This one, インナーカバーがないので直接に乗せます。藁のブロックがセールだったので、ミツバチたちのことを思って4つ買ってみました。今日は気温が10度まで上がっています。蜂の様子を見に来たんですけれども、少し外に出て飛び回っているようです。いつも何にもアクティビティがない3つ目の巣箱なんですけれども、それでも蜂が出ているので、多分中にもいるんだと思います。これが2つ目の巣箱です。なんとか冬越ししてもらいたいと思います。今日のビデオは以上になります。ご視聴ありがとうございました。
養蜂やアメリカ生活に興味のある方はチャンネル登録をしてまた見てください。それでは See you in the next video.